月金クラウドうまいもん巡り。今回は最近めちゃくちゃできまくってるブロンコビリーにやってきました。店内はめちゃくちゃ広くて、入ってすぐにお肉が焼かれていてもうたまらない。メニューも多くて、ステーキだけじゃなくてサラダバーもスープもめちゃくちゃ美味しそう。このハンバーグとお肉も肉汁がたまらない。噛むたびにジュワッと肉汁が出てきて、もう最高に美味しいです。そしてアプリを登録すると会員様に全部1ヶ月でケーキがプレゼントされます。ぜひ登録してみてください。